守る最後の選択。日本の伝統は和を中心に発展してきました。しかし男系男子に固執する制度は皇室をめぐる対立を生み、国民を無用な争いに引き込み、皇族方を精神的に追い詰めています。推古天皇、持統天皇、元明天皇、初世天皇の時代ほど国内は安定し、文化は花開きました。それは日本の統治が力ではなく徳と和を基礎としてきた証です。和を壊す制度を守り続けるのか、それとも和を取り戻す知恵を選ぶのか。初世天皇という道は争いの終わりであり、日本的保守の原点に戻る選択でもあります。